鋼のように澄み渡る大空の真ん中で、月がすり泣いている。汚らわしい地球の影が、自分の顔に映るとって、それを大勢の人間から見られるとって、身震いして嫌がっている。しかし、逃れられぬ暗い運命は、刻々に彼女に迫ってくる。大空のただ中に、始まった月食が、彼女はいつとなく思想を表してきた。みずみずしい生白い頬、目に見えぬ髪毛を長々と地平線まで引き生えた。それが冷たく、美しく、透き通る。こめかみのあたりから水気がひっそりと滴る。彼女はもう仕方がないと諦めて、暗い、醜い運命の手に自分の美を任せてしまうつもりらしい。顎のあたりが少しばかり切りかかれる。黒い血がムルムルと湧く。暗い生臭い匂いが大空に流れ出す。それが一面に地平線まで広がってゆく。彼女を取り巻く星の光がギラギラとさえ返った。彼女のまぶたがひとしきり震えて、やがて力なく黒ずんでくる。鼻の横に黒い血の塊が盛り上がる。深く切り込まれた刃の影に、赤茶けた肉がひくめく。世界は暗くなった。すべての生物は鉛のように重たく、針のように痛々しい心をじっと抱いて動かなくなった。けれども暗い、鋼鉄よりもよく切れる円形の刃は、彼女の青ざめた横頬をなおもずんずんと切り込んでゆく。そこから溢れ出る、暗い、生臭い匂いにすべては溺れ込んでゆく。山も、海も、森も、家も、道路も、そこいらから見上げている人間たちも、その中にただ一つ残る白い光、彼女の額と鼻筋が、もう少しで、黒い刃の影に覆われそうになった。空一面のおびただしい星が、小さな声でささやき合って、またひっそりと静まった。陰惨な最後の時、顔を覆い尽くす血の下に、観念して閉じていた白いまぶたを、ぱっちりと彼女は見開いた。案外に平気な顔で、下界の人々を流し目に見回した。にっこりと笑った。ほほほほほ、ほほほほほ、これはお芝居なのよ。大空の影と光の。だから私は痛くも苦しくも何ともないのよ。そうしてもうじきおしまいになるのよ。でも皆さん本当になすったでしょ。私名優でしょ。おほほほほほ。ではさようなら皆さん。おやすみなさい。
ほほほほほ。ほほほほほ。